まあ、Confucius philosophy of Confucius emphasizes personal and governmental morality. まあ、個人的な道徳価値観。それから、governmental っていうのは、これは、役人としての道徳価値観というんでしょうね。correctness、正しい、of social relations、社会活動における、まあ、正しいこと、justice and sincerity、公正さ、それから誠実さでね。His followers competed successfully with many other schools, dwelling in the hundred schools of thought. これ、hundred schools of thought って、百花聡明っていうイラー、そういう時代があったんです。その後にね。only to be suppressed, 弾圧された in favor of the legalist, dwelling in the Qin Dynasty。清の時にですね、リーガリストっていうのは、なんて、ホッケっていうのかな、法律学者、ホッケ。ホッカっていうのかな、たちによって弾圧されたらしいですね。で、following the victory of Han over Chu。Han の勝利、Chu って同じも言ったけど、なんだったっけな、これ。Chu ってな。After the collapse of Qin。Qin の崩壊後に、Chu に対して Han が勝った。Han が、Chu ってどこ？ Han って Han ですよね。Han、Han。Chu って、どこ？ Chu じゃないですか。え？ Chu。Chu、Chu って何？日本語で言うと Chu じゃないですか。Chu じゃないの？ Chu。Chu って一集会の集みたいな。あ、集会っていうのは、集会遅れとかの集。一週目の集めの集じゃないですか。ああ、そうだ、あなた言ってる通り、集。そうだ。秦って、この昔の秦ですよ。あ、そうそう、秦王朝。集。お、違う。そう。中ってね、その国。その国。中って、そ。多分この衣装の発音で中って言うんだろうね。周代とか春秋時代ってあるけど、これは、そ。そに勝った。これ書いてるといいな、わかんないな、これな。あれ出てこないな、そう。あ、出てきた。あ、元の、あれが消えちゃった。で、Confucius's thought received.オフィシャルサンクション。まあ、公的な迫害。and 制裁ね。and were further developed into a system known as. で、その後、ずっと後になってコンフューシャニズムが起こったんですよね、これ。when further, そのずっと先に。しばらくはだから、迫害されたりしてて、儒学って廃れていたんですよね。で、これ、コンフューシャニズムとして新儒学。僕は勝手に言ってますけど。あれ、いつ頃かな？だいぶ後ですよね。徳川家康の、まあ、ちょっと前。1500年、16世紀ですね。で、その16世紀のやつで、徳川家康がそれを取り入れたんですよね。朱子学とか陽明学の時代ですね。The Confucius is traditionally credited with having authored or edited many of the Chinese classic texts, including all of the five classics, but modern scholars are cautious of attributing specific assertion to Confucius himself.
だからみんなだから Confucius himself、だから孔子そのものというよりもその、あの、まあ、Five Classics っていうのは、五教、四書五教ですね。も含めて。これが古代の多くの中国のクラシックテクスト、古典ですね。は、その、コンフィシャス、がクレジットであると見なが書いたとみなされているけれども、近代の学者は、そうじゃないよって言ってますよと。コンフィシャス自身の主張、特定の主張であるということに対して懐疑的ですよ。まあ、こう、あの、孔子が死んでからみんな弟子がまとめたっていう。で、あの、フランス学者の学者言ってたけど、五条も当初は、仁義礼智信も、あの、孔子の頃は、仁と礼しかなかったですね、最初。で、それが後からだんだん、五条が、最初、仁と礼、それから四つになって、最後に信が加わった。あれは誰だっけな、誰か。付け加えたんですね。名前忘れちゃった。アフリズムっていうの、格言って、僕は知らなかったし、あんまり聞いたことないな、アフリズムってね。アフリズム、聞いたことない。Concerning his teaching は compiled in the Analect. Analect っていうのは、これ論語ですよね。テイクっていうのかな、決まり言葉。Analect, the Analect. But only many years after his death. だ彼が死んでから、何年も経ってから、書かれたんですね。で、Confucius principles、had the basis in common Chinese tradition. まあ、共通中国の慣習に基づいて、このコンフューシャスの原則ですね。原理と原則。traditional belief. シーチャンピオン。これチャンピオンっていうのはね、よく出てくる単語ですよね。擁護する、支持するっていう意味ですね。チャンピオン。strong family loyalty. 強力な家族の忠誠心、つながり、アンセスター・ワーシップ、先祖に対するワーシップ、あの、まあ、礼拝っていうか、崇める、アンセスター・ワーシップ、リスペクト、尊敬、オブ・エルダーズ、年寄り尊敬。この、やっぱり、ストロング・ファミリー・ロイヤリティっていうのは、やっぱ、中国、家父長制ですからね、父を中心とした、家父長制度に対する絶対服従。ここに書いてないけど、主君との関係ですよね。もうそうですけど。絶対服従ですね、これ、家族。親父に絶対服従。どんなこと言われても従え。で、あとで、ここでは出てこない。別のところ出てきましたけど。この間も言いましたけど、誰だっけな。15歳出た。大学卒業した人が言ったけど、やっぱり、悪魔の子に生まれたら悪魔に。なる。この悪魔に従うっていうようなことですよね。あの、僕は中国の家庭で二つ持ちましたけど、本当にひどい親でもその通り子供は守れないといけない。だから、あの、親が悪魔だったら子も、人に従うから悪魔になるっていう、そういうことなんですよね。僕はその場にいて見てきましたよね。気の毒ですよね。だから、どうしても従えなかったら、子供は自殺するしかないですよね。それぐらい強烈な、こう、ロイヤリティですね。日本人はとても信じられないですね。家族、あの、核家族化しちゃってるから。それから、アンセスタルウォーシップっていうのは、これはあの、仰げば尊しですね。身を立て名を上げっていうことで、あの、自分より親とか、祖母とか、その前とか、それよりも自分がやっぱ偉くなるっていう、そういうことですね。公共ですね。
親孝行の孝と、お経の経と。リスペクトエルザーズ、エルザーズ。これ、年寄りを、尊敬してない。だから、僕はこう年寄り尊敬してないって意味は、最近年寄りでも変な年寄りがいっぱいいるんですけど、それでもその年寄りを尊敬するっていうことが大事だと言ってるんです、ですよね。そうすると、周りからあなたを見てて、あ、この人は立派だと思うんですよね。だからその年寄りに下がらないって、そうですよねっていうことを言うことが大事なんですよね。これがトラディションですね。この三つ。まあ、あとその後に by the children and of husband by the wife. これは夫婦の別ってありますけど、そういうふうなことですね。She also recommended family as a basis for ideal government. これですよね。He also recommended family as a basis for ideal government. これが今の日本人ってさ、経営者も上がってないでしょうね。僕はそのために本書いたんですけど、妻を大事にすれば国が治まるって書いたんですけど、家庭の話をしたら企業って、研修取り合わないですよね。でもそれが大事なんですよね。これはローストしちゃってますよね。あと、he exposed ってこう指示するですね。he exposed the well-known principle, don't do to others what you don't want done to yourself. early version of the golden rule. まあ、自分がしてほしくないことを他の人にする。自分はしてほしくないこと。今会社のどこもワークライフバランスとか、まあちょっと元々の根っこは違いますけど、ワークライフバランスって大事だよねって言い始めてますよね。それ何ですか、それは。仕事と